どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、ゆうころです。今回なんですけども、こちら最強リーダーシャナを使って10月ケースをレベル15やっていこうと思います。ゆうころチャンネルレベル11からレベル14までの編成もね、自作して動画に投稿してるんですが、シャナめちゃめちゃ強いなと思ってて、レベル15に関してもシャナはめちゃめちゃ簡単に勝てます。もしね、まだやってない人はレベル11からレベル14ほぼほぼ共通編成で石50個回収できますので、ぜひ概要欄からね、そちらもチェックしてみてください。今日はレベル15ということで、少し編成難易度は上がりますが、シャナのテンプレ編成紹介していこうと思います。その代わりね、代用解説めちゃめちゃ内容あるので動画後半で話しております。ぜひね、代用解説気になる人は動画後半もチェックしてみてください。まずはリーダーデッカーからです。こちら7強リダチェン体制遅延2つに、こちらエクゾディア武器継承ですね。はい、エクゾディアも代用あります。もうデッカーはね、無効感強いんで使えて、あとは激減回復3倍リーダーということで、もうシャナのね、最強相方ですね。もう最悪デッカー持ってない人は最悪リダフル逆でもいいんですけど、3階層と6階層ですね、マシンアテナと火のミツアが遅延飛ばしてくるので、まあ、そこだけで、ね、注意してもらえればリダフル逆でもまあ問題はありません。はい、その場合フレンド上限解放とかでシャナ2体積んでください。でエクゾディア継承です。エラマド10強に毒目覚め耐性、そしてこちらアイアンマン武器継承ですね。はい、もうこれ武器も代用あります。でエランバードは今月交換できますので、必ずね、交換の方よろしくお願いします。もうこれ絶対取ってね、本当にもうシャナ使える人はマジで何が何でもレイラン取ってくれ。はい、でエリカです。スキブ遅延2つアシスト無効回復潜在に、こちらアマージュ継承ですね。はい、これで HP 持ってあげていて、エリカはアシスト無効回復とダブル吸収無効枠です。で距離です。スキルブースト遅延6つに悪魔キラーつけてあげていて、アシストがアカムトルムは、まあ暗闇耐性武器ならなんでも OK ですね。暗闇耐性武器継承の距離です。そしてこちらシャナです。遅延6つ悪魔キラーに聖な継承してあげてます。初見でとりあえず編成困ったんで聖なつけてたんですけど、思ったより火力も高かったんで、内容は結構多そうかな。まあ、火力出せる武器系と、それこそ10コンボ強化武器とか、まあ、それこそオーディンとかでも全然内容はできそうですね。はい。で、まあ、フレンドシャナ、遅延6つ悪魔キラーに聖な継承って感じになってます。今日はこちらのね、聖な編成を使って、10月ケースをレベル15破壊していこうと思います。まあ、シャナ使えばめっちゃ簡単にね、勝てるんでね、実際に使っていきましょう。さあ、1階層からやっていきましょう。まずは、ソニックブラストを打ちます。はい。で、からのレイランバードを打ってあげて、アマージュ打って1コンボ組みましょう。はい。で、そしたら、シャナ打ちます。はい。フレンドシャナ打ってあげて、火の2コンボ組まないように耐久してください。火の2コンボ来たら罪です。なんで、まあ、こんな感じで雑に組むんじゃなくて、火消えないように回復1コンボだけ組むような配置を組んでおくと楽ですね。で、まあ、1コンボ2回組んでから、火1コンボを、1コンボ2回組んで、あとはシャナ打って突破です。敵残り1で倒してあげてください。13コンボで突破していきましょう。14、15、16。さあ、これでワンパンしていきます。サブのシャナは残した状態で突破です。さあ、2階層です。2階層はまずサブのシャナ打ってあげて1コンボ3回組みます。はい、だからああいう風に雑にずらすんじゃなくて、こんな感じで組めばいいですね。これでこうやって組んであげれば事故りづらいんで、1コンボ3回組みます。はい、1コンボ3回組んでから距離打ってあげて、火の2コンボで耐久します。シャナ打っちゃダメだったんだ、忘れてた。何も考えずシャナ打っちゃったわ。シャナ打たずに火の2コンボで耐久してあげてください。シャナ2コンボはね、倒しちゃうんだよね多分。ああ、もうこれは倒しちゃいますね。シャナ打たずに火の2コンボで耐久して、距離で耐久からの突破って感じでお願いします。はい、で3階層です。乱入時は距離があるかどうか確認してもらって、距離なければ絶対距離使って突破してあげてください。でちなみにさっきの2階層ね、なんであそこで火の2C 耐久挟むかっていう話を一応しておくと、4階層でレイランバードを絶対打ちたいんですよね。4階層でレイランバードを打ちたいんで、3階層で火のミツアからの4階層で火の消せないのルートを完璧に対策するために余裕があれば感じですね。まあ、なので別にあの火の 2C 耐久をミスったところで 75% の確率で問題なく立ち回れるんですが、一応ね 25% で罪が増えてしまうので、まあ、それを踏まえて、今回は火の 2C の立ち回りを選んでおります。はい、でここは15コンボ組んであげて、これでまず一発削りましょう。水属性の場合はね、2パンになりますが、耐久問題なくできますので大丈夫です。はい、でここもシャナ打ってあげて2パンです。はい、よいしょ。こいつが何属性だろうと関係ないです。別に2パンするだけですね。はい、こんな感じで、あとは11コンボ12、13。さあ、これで突破していきましょう。 OK です。
で続きまして4階層です。4階層はレイランバード打ってあげて殴っていきましょう。はい、レイラン打ちます。でシャナ打ってあげて殴っていきましょう。はい、これで9コンボ組んであげて殴っていきます。7コンボ組んであげて、さあこれで倒していきましょう。突破です。 OK で5階層です。5階層はまず一発殴ってあげてからデッカーで2パンしていきましょう。こんな感じでまず一発殴ります。でこれで超根性まで削ってあげて、でからのエクゾディアとシャナ打って突破していきます。はい、他はもちろんデッカーでも問題ありません。2階層で火のおでんが出てる場合に関してはここデッカー打ちになりますので、はい、デッカー打ってあげて突破です。今回はエクゾディア打ってあげて突破していきましょう。どちらでも構いません。さあ6階層です。ここはたまり次第エリカ打ってワンパンしていきます。もうこれ以降乱入は来ないんですが、一応一番うざい乱入階層は7階層乱入です。8階層で距離打って指現象返したいんですけど、7階層乱入時だけ距離確定打ちになっちゃうんで、まあ、7階層乱入が一番うざいですね。ちなみに今回はもう来ないんで大丈夫です。まあとにかく乱入時に関してはもう何が何でも距離打つってことを覚えておいてください。もう乱入時は絶対距離必須なんで、それだけね頭に入れておきましょう。さあ17コンボ組んであげて、これでワンパンして倒していきます。突破です。はい、さあ続きまして7階層です。ここはエリカ継続でワンパンしていきましょう。リダフレバインドも食らえません。はい、シャナ打ちましょう。さあこれでしっかりとワンパンしていきます。ダブル急所ありますので継続してあげてワンパンで突破していきましょう。 OK、 さあ続きまして8階層です。初手は距離があるとめちゃくちゃ楽なんですよ、この編成なので。初手距離打ちましょう。初手距離打たないとめっちゃだるいっすね。チャナ打ってあげて、距離打ってあげて、3ターン耐久からのその後デッカーで突破していきます。必ず3ターン耐久してから突破します。なんで初手距離が欲しいかっていうと、めちゃめちゃ簡単な話で指現象を食らってるからですね。指現象時 2.2 秒ぐらいパズルなんですよ、確かこの編成。10秒、 2.5 秒だったかなとかなんですよ。何秒だっけ、指9秒か、 2.25 秒なんですよ。パズルめっちゃ難しいんですよね。だからできればここのパズルを安定させるために初手距離が打てるといいです。でもし距離打てなかった場合はめちゃシンプルで、3ターンだけ指 2.25 秒パズル頑張ってもらう必要があります。まあ、なかなかね別に負けるわけではないんですけど、ちょっとパズルだるいんで、まあ、距離あった方が安定はするかなと思います。はいでここもしっかり殴っていきます。 OK、 火の2コンボ組んであげて、さあこれでもう一発削り、ラストねデッカ打って突破できますので、とりあえず3ターンこんな感じで耐久してください。回復消しでトゲは無効化できるんで大丈夫ですでここで突破ですね。シャナからのデッカ打ってあげて倒していきましょう。いきます。これで確定突破です。はい、こんな感じで火のね3消しも含みながら13コンボで突破していきましょう。でちょうどこれでレイランバードが溜まります。はい、なのでもうこの流れが絶対固定って感じ。6階層でどれだけ遅延食らっても、このちょうどこの立ち回りで7階層を突破したタイミングで、あ、8階層突破したタイミングでリランバードが溜まるって感じです。で9階層ですね。ここは、2択です。まず飛球種以外の場合ですね。飛球種以外の場合はレイランバードからのチャナでワンパンです。あ、でも飛球種もワンパンできないから、いやでもいいですね。別に飛球種以外はもうレイランバードからのワンパンで、相手水の場合は、2パンかなになると思いますけど、それで問題ありません。ごめん、どっちみちレイランバードでいいや。ごめん、レイランバード打ってあげて、スーパンでいいっすね。初手はレイランバードでお願いします。初手レイランバードで、あとはその後、溜まり次第エリカ打って、飛球種は突破って感じかな。で続きまして、ウンマです。これマジ大外れキャラ。これ一番きつくて、これは飛球種来たら罪なんで、まあ、こ
こいつ来たらほぼほぼ詰みです。大体まあ一応レイランバードが溜まればワンチャンあるのと、まあ飛球集来なければ勝てるは勝てるんで、理論上なんとかなるっちゃなるんですけど、まあほぼ詰みだと思っておいてください。これで飛球集来た瞬間終わりです。ごめん間違えた、火の消すない来た瞬間終わりです。日本語間違えた、火の消すない食らった瞬間終わりなんで、まあね、そこは運ゲーしてくださいでここはしっかり殴っていきましょう。初手だけなのかな、火の消すないってどこで来るんだろう。これ運魔の行動覚えてないんだよね全く。暗闇耐性は大丈夫、今も大丈夫、火の西で耐久していきます。うわ光消すない飛んできてる、怖え。ちょマジ火の消すないやめてくれ、運ゲーに勝つんだよこれ。運魔だけはマジで運ゲーなんでね、これご了承ください。はい、もう言っておきますちゃんと運ゲーってことを。で運ゲーに勝ったのでシャナからのデッカーを打ってあげて突破していきましょう。ラッキーですねこれは。まあ、ただ一応運が良ければ運魔も対策できますし、他のキャラは全く問題ありません。はい、純コンボ組んで倒していきましょう。まあ、ただ遭遇したのがクンプーとあとゼブンとロックスだけなんで、一応コットン遭遇してないんですけども、コットンも大丈夫だと思います。はい、11階層です。ここは初手2ターンアシスト無効回復していきます。はい、まずアシスト無効回復してあげてシャナ打ちましょう。アシスト無効回復していきます。はい、そしたらこっからシャナで殴っていきましょう。まず一発殴ります。こんな感じで削っていきましょう。17コンボです。はい、木だけ泥気を降ってきてますね。はい、おいおいおい、3ターン目で強いなこの編成。あんま全然いいでしょう。はい、で距離ありの状態で必ずここは食らいますでシャナからのデッカー打ってあげて突破です。はい、倒しましょう。行きます。余裕があれば回復音消し含みたいけど、まあ、なかなか含めなさそうなんでこれでいいでしょう。いい1コンボぐらい軽く入ってるやろ。 OKOKOK。 さあこれでしっかりと17コンボ組んであげて18、19。さあこのまま2パンしていきます。突破です。はい、 OK。 で続きまして12階層です。ここは2パンですね。はい、何もなく2パン、当然ワンパンできるわけないので2パンしていきましょう。めちゃくちゃ頑張って削っても発狂ラインは入らないんじゃないかな多分。めちゃめちゃ頑張っても発狂ラインは入らないと思うんで多分大丈夫だと思います。はい、そうね、こんな感じでシャナからの距離打ってあげてここも殴ります。2パンしていきましょう。これは確定2パンしていきましょう。16コンボです。17コンボで、これでしっかりと2パンして倒していきましょう。突破です。はい、さあ続きまして13階層です。ここも2パンかな。ちょ、俺ここから初見なんだよね。よいしょ。この遠征試運転する上でさ、序盤に問題点ありすぎてめちゃくちゃやり直したんだよね。だからここまで来てないのよ。あ、でも初見じゃないふりするわ。ここは普通に2パンっすね。火力的に2パンになります。はい、天才予想通り。九州はエリカ打ちましょう。エリカいるんだこれ。はい、エリカ打ってあげてしっかりこれで倒していきます。オッケー。で続きましてアザトース14階層です。
次の階層で属性吸収あった、いや多分これはもうシャナからのデッカー使って殴っていいですね。全然シャナデッカー行きましょう。よいしょ、はい、16コンボ組んであげて全然いいと思います。これで殴っていきましょう。 OK ワンパーン。さあ続きましてボスです。ここは初手覚醒無効が飛んできたけど耐久はできるはず。さすがにこの耐久して耐久できなかったら無理よ。 OKOK でレイラー打ちましょう。でシャダー打ってあげて殴っていきます。はい、いやこの編成めっちゃいいな。実はこの編成ね、今日ね2時間ぐらい試行錯誤したんですけど、我ながらめちゃくちゃいい編成になってる。これもうこれでボス勝ってたらさね、運馬以外マジで全対応だし、まあ、編成難易度はちょい高いけどね、かなり組みやすいと思うんで、我ながらいいなこの編成で。ここもシャナ打ちましょう。こいつね多分行動パターン固定なんですよね。これしかしてきてなくて多分固定なんで、この進化前用具はこんな感じで回復音消しだけちゃんと含みながら殴っていきます。はい、あと水属性になるなよって圧だけかけておく。お前水になるなよ、めんどくせえから普通に。はい、4パンできそう普通に。あとまあ距離打ち合わせるだけはしたくないですね絶対に。距離打ち合わせるだけはないようにしていきましょう。まあ、ちなみにこの HP モリモリな理由もね、あのシンプルにボス2段階目かの半分弱気を耐えるためなんで、耐久値もめっちゃ高いですね。昔もヨグ来た気がするけど、昔出現したヨグは闇ヨグだった気がするんだよね。これ裏異形だよね、2周目してるってこと。まあいいや、とりあえず19コンボ組んで倒していきましょう。20コンボです。もうなんか L 字入りましたけど、これで倒していきます。さあ続きましてボス2です。ここもひたすら殴るだけです。吸収はエリカ打って対策しましょう。はい、まずシャナ打ちましょう。ホテはちょっときついな。だったらさっきのさアシスト無効回復さめ、あ、さっきのさ盤面ロック解除マジでいらんやんあれ盤面ロック、アザトースの盤面ロック残しとけばここの光花火食らわないんだよね。あの盤面ロック解除うざ全然いらんかった。はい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 、で十字組めますので、この編成十字組んであげて殴っていきましょう。これで回復音消しを含みながら火の十字組んであげて超暗闇解除していきます。14コンボです。15、いいね。でデッカー打ってあげてちゃんと削ります。はい、でシャナ打ちましょう。でこれで半分まで持っていきます。距離の軽減ある状態で半分まで持っていきましょう。 HP 全回復は必須です、さすがに。 OK、 三条奥無効なんでシャナ以外の火力ちゃんと入りますので15コンボ組んであげて、さあこれで半分まで持っていきます。18コンボ半分まで削り OK。 そしたら半分時です。半分時はエリカ打ちましょう。これ頑張れば2パンできやんかな。はい、こんな感じで耐えれます。でレイランバード打ってあげて、でからのシャナ打ってあげてエリカ打ちましょう。OK、これでしっかりと花火対策した後ももう一回殴り16コンボいいね。もうこれ絶対いけるわ、絶対いける。隠し、あ、ここで水消せない、水属性とかなったらめっちゃうざかったな。はい、じゃあラストシャナ打ってあげてデッカを打って倒していきましょう。さあということでですね、今回は、シャナとデッカー編成でレベル15を破壊する動画でした。いかがでしたでしょうか。この編成ねめちゃめちゃ安定感もあってかなり勝ちやすいと思うんで、正直おすすめです。自分が組んだ編成の中でも相当勝ちやすいなって感じがしました。黒飛びと対して変わらないですね。
まあ、どうしても、序盤だけ立ち回りめんどくさいんで、レシート読んでもらう必要はありますけど、レシートで読めたら17分、なんなら16分くらいで勝てると思うんで、めちゃ簡単に勝てますので、ぜひよかったら使ってみてください。ということで、今回はですね、デッカーシャナでレベル15を破壊する動画でした。チャンネル登録、高評価、お願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。さあ、最後に代用解説やっていきます。まず、レイランバードは交換してください。代用ありません。今月のみ交換可能です。はい。で、距離ですね。距離に関しては、軽減ループプラス指延長となっていますが、軽減ループでも問題はありません。太郎、火の巣をアレンド等で代用してもらっても大丈夫です。最悪、まあ、治癒とか、軽減ループワークなら何でもいいですね。ただ、距離代用する場合の注意点は2つありまして、1つは毒目覚め耐性がなくなりますので、ごめんなさい、毒耐性ですね。毒耐性がなくなりますので、ハマルに関しては、初手軽減ループで耐久からの毒花火食らったタイミングでレイランバードを打つっていう風にね、立ち回りを変えてあげてください。これめっちゃ大事だからね、覚えといてね。ハマルに関しては、初手は軽減ループで耐久からのレイランバードで毒花火対策をしてください。距離代用する場合はね、もしくは他の枠で毒耐性をつけるというところが大事になるのと、あとは8階層が指延長スキルなくなるので、ちょっとパズル力必要になります。パズル自信ない人はもう絶対距離使う方がいいので、距離よろしくお願いします。はい。で、続きまして、エリカです。ダブル吸収&アシスト無効回復枠です。ギルガメッシュクリア、ギルガメッシュは当然代用枠で使えます。はい。あとは、まあ、ポロネもですね、一応変身キャラですけど、火力は下がるけど代用は使えると思うので、ぜひそちらも代用に使ってあげてください。スキーム等の調整はね、各自お願いします。HP は41万必須なんですけど、この遠征の HP が、テンプレだと46万ぐらいあるので、結構余裕はあるかなって感じですね。はい。で、武器代用いきましょう。まず、エクゾディアからです。バインドスキム十字無効貫通枠です。代用、完全の代用はメルティのみですね。メルティのみが完全の代用で、まあ、あとは、マージョリー、アキネ、ジビー等が十字がないけど使えます。十字ない場合は、ボス階層でちょっとパズル難しくなるんで、そこだけご了承ください。はい。で、続きまして、アイアンマンです。まあ、十字他だけで補えばいいからね。アイアンマンです。スキブクモ耐性武器なんで、代用は、ヒメノア、ユラ、アマツ、ファガン、十連等、何でも OK ですね。スキブとクモ耐性の武器で OK です。ただ、やっぱりファガンみたいに HP 強化持っている武器の方が強いんで、そういう武器でお願いします。からのアマージュですね。アマージュは自由枠です。ここは HP 余裕結構ありますので、適当なヘイスト武器とかで1階層使うとかでも全然 OK なんで、10連メビウス、徳川などなどで序盤ヘイストで使ってあげるのが、まあ、強いかなとは思います。はい。で、まあ、一応、代用等をね、たくさんする場合に関しては、HP 加工要因として、ここはアマージュにしておいた方が安定はするかなと思います。ここはヘイストにしてあげたりすると、結構序盤のね、スキルブースト等も余裕ができてくるかなと思います。はい。で、続きまして、セイナですかね。はい、セイナです。セイナに関して、待って、赤ムトルム話したっけ？赤ムトルム話してないんで、赤ムトルムです。赤ムトルムは暗闇耐性武器ですね。はい。なので、ストーリー進化の方のセイナとか、連武器とかはもうめっちゃ強い。あと、クシナダもめっちゃ強いですね。バレンタインクシナダ。で、織姫、武田、ラクシーヌ等も一応代用で使えますが、HP だけ注意してあげてください。特にラクシーヌは HP 注意なんですけど、一応雲も埋めれるんでめっちゃ強いです。はい。で、ラスト、セイナ武器ですね。サブとフレンドのセイナ武器は、火のオーディン武器、グレオン武器、セイマー武器、エリカ武器、カルメル武器等が使えます。はい。まあ、10コンボ強化もしくはドラゴンキラー武器とかつけてあげて、軽く出してもらえればなと思います。という感じの編成でした。まあ、この編成組んでもらえればね、めっちゃ簡単にレベル15勝てますので、ぜひ挑戦してみてください。じゃあ、チャンネル登録、高評価お願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。